不成就が気にならない方は、すごくいい運気となります。暦に振り回されるのではなく、暦を使いこなす自分軸になっていきます。運が覚醒する金運上昇チャンネルの高見です。今日の金運体験を紹介します。吉日スラッシュに入って10月6日、久しぶりに実家に顔を出しました。亡き父に挨拶、母と昼食を共に過ごしました。帰り際、母から5万円いただきました。この日は、アラジオを身につけ、教えていただいた、ラッキーフードの水を飲みながら過ごしました。ありがたいです。とのことで、おめでとうございます。金運アクションに加えて、家族を思う気持ちから、幸運がやっていたのかもしれませんね。お盆や年末以外でも、家族を大切にする心は忘れないようにしたいですね。さて、8連続、吉日スラッシュも佳境に入り、残すところあと2日となりました。7日目の10月11日は、暦上最高の大吉日、年に数回だけの天赦日がやってきます。ただ今回は不成就日と重なります。不成就日と重なる日なんですが、そんなに触りがなく、吉となる行動が多い日もあれば、ちょっと要注意が強い日もあり、その日の運気によって結構変わるんです。そんな不成就日と重なる10月11日の天赦日がどんな運気なのか、避けた方がいい行動はあるのか、それから金運上昇していく過ごし方はどんな過ごし方なのかについて今日はお伝えをしていきたいと思います。まずはじめに龍神そのつながり場を極める天赦の音から始めていきましょう。それでは早速行ってみましょう。不成就日って暦によっても使う人によっても解釈が幅広い日になります。もしかしたら運気にかかわらず不成就日は活動的な過ごし方は避けているという方や、ちょっと心配で気が進まないという方もいらっしゃるかもしれません。そういった場合は積極的なアクションは避けて、安心できるものだけに絞ることがおすすめです。僕もいい運気の時はいいとお伝えしますし、心配なところがあるときはそのようにお伝えします。採用するかどうかを最終的に決めるのは自分自身です。暦の解釈は幅広いですし、自由度が高くて絶対ではないですので、最後に自分自身で決めることで暦に振り回されるのではなく、暦を使いこなす自分軸になっていきます。ですので、この後お伝えする運気が実践してみたいなと思ったらゴーサインですし、ちょっと気になるかもと思ったら自分の心を大切にして判断をするといいですよ。それでは11日の運気を見ていくと、そんなに悪い運気は入っておらず、大吉となることも多いですので、不成就日が気にならない方はすごくいい運気となります。天赦日は天が障害を取り除き、すべてを許す日で、障害が取り除かれていくので、新しいスタートにすごくいい日なんですが、この日大吉となることは、新しいことのスタートがあるので、新しいことのスタートももちろんですし、特別なお買い物もいい日となります。他にも、参拝や学ぶことは学ぶことなど、自己投資に関することと、人と会うこと、お出かけ、温泉、サウナ、岩盤浴、入浴など、お風呂に関すること、美容室やネイルサロン、マッサージなども大吉。お掃除や捨て活、ファスティングやデトックス、ペットのお迎えや車の購入、納車などが大吉となり、かなりいい運気の一日となります。普段通り過ごしていても、吉がたくさん溜まりそうですし、一人派も、大勢と一緒派も、インドアも、アウトドアも、それぞれに大吉となるアクションがある日です。そして、11日の順序は、開くで、運気が開けていく日、新しいことが大吉となる日です。天赦日と順直の開く、それから通所でも大吉と、まるで新しいチャレンジを応援しているかのようなメッセージがある組み合わせです。行動したくなるようにこれだけいい気が重なっているような感じがしますね。そして11日に入る吉日は、感謝の気持ちが運を引き寄せる駅場、嬉しい出来事がやってくる神材、お掃除に月が来る助身などが入ります。いい気分やいい行いが幸運に直結している運気です。さらに前歴を見ていくと、11日は金96、
黄色い戦士、黄色い人、男。チャレンジをすればするほど運気が高まる黄色い戦士の日で、ここでもチャレンジが入っていますので、新しいことや今までやってみたかったこと、今チャレンジをしていることをすることは、めちゃくちゃいい日で、絶好の吉日日和なんです。さらにこの日は宇宙のゲートが開く、普段より強いエネルギーが降り注ぐため、不思議なこと、奇跡的なことなどを引き寄せやすい、強運の日となります。何が起こるか、ワクワクしてくる運気ですね。そういったことも含めて、11日に機運が上昇していく過ごし方は、一つ目は自分磨きになります。自己投資など、学びに関することが吉で、新しいことのスタート、新しいチャレンジが42大吉となる吉日ですので、自己投資は今回の天赦日にぴったりのアクションなんです。自己投資は投資の中でもリターンが一番大きい投資と言われていて、一冊の本に書いてあったことを実践したら、1000万円の売り上げになったという方や、好きで学んでいたことを発信したら、教えてほしいという人がたくさん現れ、講師として独立をしたという方、趣味のお菓子作りから週末の2日間だけお店を借りてオープンすることになり、インスタで美味しいと評判になり、いつも行列ができるお店になったりと、好きなことや学びから仕事に発展することも多いです。何か気になっていることがあったら、スタートの吉日が40に重なる11日の天赦日にスタートを切ることはおすすめです。風の時代に入り、価値観も多様化しましたし、今までよりも個人で活躍できる時代になりましたので、仕事やお金のことは一旦置いておいて、お金をもらわなくてもやりたいことや楽しくて仕方がないなど、好きだなと思うことをスタートすると、結果的に後から仕事に発展するなど、仕事や豊かさにつながっていくのでおすすめです。二つ目は参拝に行くです。天赦日は天がすべてを許し、障害を取り除いてくれることで人生が進んでいく日になります。天からのご加護でいい運気がやってきますので、お礼を伝えに参拝に行くことで天赦日のいい運気に授かるアクションで、天の吉日なので太陽の神様でもあるアマテラス大神様の参拝にぴったりの日です。11日はちょうど猿の日でもあるので、新しいことを始める予定がある方や今後の方向性で迷っている方は、導きの神でもあるサルタヒコ様の参拝もいいですね。また普段守ってくださる氏神様に参拝に行くのもいいですし、地震や天災などが気になっているという場合は厄除けの神様にお参りに行くのもおすすめです。またおみくじを引くと、神様から今の自分にぴったりのメッセージがやってきて、直感につながったり、お守りを授かると天赦日の空気を浴びたラッキーアイテムになりますので、お守りのパワーも高まります。参拝に行くことも天赦日のおすすめです。3つ目は人気のお店繁盛店に行くです。人気があるお店や繁盛しているお店は、人気運、機運ともにいいラッキースポットになります。行くだけでいい運気を浴びるのでおすすめなんですが、さらに大吉である天赦日に行くことによって天赦日の運気が重なり、最高運気を浴びられていいんですよね。特に繁盛店のお墨には強い機運が宿りますから、お買い物をしたり食事をしたりしてお墨をもらうことは最強の金アップアクションになります。僕はやっぱり食事が楽しみなので、人気があり気がいいお店に出かけようかなと思っています。楽しい食事をしながら運を上げられるなんて最高ですよね。11日は人と会うことが大吉となる日ですので、お友達や家族と人気店で過ごすと二重の金アップアクションになります。また天赦日に購入したものは天赦日のいい気を浴びたラッキーアイテムになりますので、仕事で結果を出したいという場合は、仕事に関するもの、金を上げたいという場合はお財布などお金に関するもの、自分の欲しい運気、上げたい運気に関するものを購入することもいい日なんですね。さらに人気店で購入すると人気店のいい運気もついてきますから、一石二鳥のアクションになります。お買い物も人に会うこともお出かけも大吉となる天赦日です。ぜひ楽しい予定を入れて楽しんでいただけたらなと思います。4つ目は北にお出かけをするです。11日の財神が入る方位は北
になります。お家の北側を掃除したり、北にお財布などお金に関するものを置いて財運チャージをするのもいい日ですし、天赦日ですので新しいこと楽しいことをしたいという場合は北側へお出かけをして財運をチャージをするというのもおすすめの日となります。北の方向にあるカフェなので財運チャージをしながら過ごしたり、北の方にある神社に参拝に行くなど11日の運気から予定を立ててみるのも新しい発見があるかもしれませんね。天赦日の中でも最大吉となる時間帯は今回は午前7時から8時59分になります。早起きをして参拝に行ったり、朝に大事な予定を入れて朝活をするのもいいですね。年に数回だけある天赦日に、スタートの40の大吉日の天赦日ですので、ぜひワクワクする予定を入れて過ごしてみてくださいね。どうしても時間が取れないという場合は窓を開けて深呼吸をするだけでも天赦日のいい運気を浴びることができますのでおすすめです。予定が決まっている方はぜひコメント欄で教えてくださいね。そうするとみんなの力で読むだけでワクワクして波動が上がるコメント欄が出来上がります。コメント欄を読むことが金運アクションになります。もちろん僕も楽しみにしてますので、すでに予定が決まっている方はぜひ教えてくださいね。今日の動画のボタン、グッドボタン、そしてチャンネル登録をお願いします。またタカミーが全国のパワースポットを巡って選んだアラジオ白い恵みが発売されました。詳しくは概要欄からチェックしてみてくださいね。最後に邪気を払い波動を上げる鈴の音でお別れしましょう。それでは次の動画でお会いしましょう。